はい、2024年新製品の中で目玉商品です。ブルーストームザクソンコラボフローティングベストとなります。よっ、見てください、これかっこいいでしょ。これこんな感じですよ。これね、はい、もうね、語ればめちゃめちゃあるんですけど、めちゃくちゃいろんなことが、めちゃくちゃいろんな機能を、ね、盛りだくさんで入れちゃったんでざっくりちょっとね、どんな機能があるか説明だけさせていただこうかなと思います。はい、その他は使ってるうちに気づいてくださいって感じ。そうですね、あとはホームページとかにも ね、 そうですね、細かいところに載るんで、はい、ぜひそちらをご覧ください。はい、じゃあまず一つ目、はい、一番ね、皆さん気になるところっていうのはここの容量だと思います。あ、しっかりルアーが入んないとですよね。はい、入んないとっていうので、まず両方ね同じ大きさなんですが、おお、この大容量 VS3010、これが2つ入ります。きちんとね、こういう感じで2つ入るのと同じようなね大きさで、じゃじゃーん、はい、こちらリバーシブル、これも160もねここに入ると。結構使ってる方多いですもんね。多いですね、これもねこう入ると。あ、ぴったりぴったり入るという形になる。まあ大容量かなと思ってます。はい、で、はいはい、しかもですよ、ちょっと僕もここ気になってたんですけど、はい、このおお、ここね、ちょっと変わったデザインしてますよね。これって何のために？これはですね、はい、これね、滑り止め、例えばですけど、はい、ルアー交換あるじゃないですか。はいはい、ルアーねこう出すじゃないですか。ルアーをねこう出して、はい、でここに置いて、あ、このための置いたりして、はい、ここで滑りにくい。あ、なんでこう、こう動いた時でもね、もう滑らないですよ。こうやってでも滑らない。しかもフックも刺さりにくそうですね。素材がね、刺さりにくい素材で、このね、生地自体がハイパロンっていう生地を使って、はい、ハイパロン、はい、でゴムっぽい素材、はい、プラス、こういうフックが刺さりにくい素材になっているので、非常にね、いろいろ使いやすい素材です。はいはいはい、なのでいろんなところにね、このハイパロンをね使ってるんですよ、ここ。まあ、例えばですけど、いろんなね場所にこういうねハイパロン使ってる。あ、本当ですね、細部まで、結構細部にハイパロン使ってます。まあ、背中にもあるんですけどね、ハイパロン。あ、こちらにもいっぱいあるでしょ。すごい、結構丈夫ですね、この素材。そうなんですよ、これね、はい、切れにくい素材なので、 あと軽い素材ではあるので、いろんな用途があるものになってます。でさらにさらに、はい、そうですね、まあ、ポケットにはね、いろんなところに、ね、随所に散りばめられてるんですけど、はい、まあ、こういうところもね、きちんとこうこういう感じね、リーダーとかもね入ったりして、全然使いやすい形になってます。でそうですね、ここに注目していただくと、このバックルが、ね、あるんですよ。このバックルのところにこれね、竿をねこう入れるようです。楽ですね、こうやって歩く、めちゃ楽ですね、その機能。走れるなるほど、両手が開く、両手が開くような機能もね、うん、あったり、それとあれですよね、はい、ちょっといつも生間さんここに竿を刺しながら、はい、ここに手突っ込んでるんですけど。あ、確かに ね、このね、ボックスの裏に、冬って寒いじゃないですか、冬寒いでね、ここにね手を入れる機構があります。ここの手を入れるところにね、きちんと裏起毛になってるんですね。見えにくいですかね、これね、起毛の素材を使ってるんで、あったかい素材です。でここの中に、まあ今日もね私ロケしてたんですけど、はい、こういう感じでね、カイロを入れてるマグマを入れると、はい、カイロを入れてると、はい、この中ポッカポカなんですよ。いい、なので指先がやっぱ死ぬじゃないですか。あ、死ぬので、この中に指先だけもこう突っ込んでたらもうあったかい。なるほど、その間はロットここにホールドできるという、ホールドできる形になります。はい、そういう機能も入ってます。あとね、これね、何を説明したらいいかがね、すげえ迷うんですけどまあこことかね、はい、こういう、まあ、ここで、ね、ピッて引っ張ってね、調整できるんですよね。でこれね、結構ねブラブラしてると嫌じゃないですか。そうですね、なのでこういうところに、ね、ポケットを設けました。こういうポケットをね、ここにくるくるってやってこうやって入れ込むと、じゃあこういうプラプラもしないと、そういうね細かいこだわりもね作ったので、こういうところも見てほしいなと思います。
よいしょ。あと、はい、背中。背中、はい。背中見てください。私よくサーフ歩いてるんで、サーフのね、このロッドスタンド入れる用の、ここにハイバロン素材で作ってます。このね、絶妙なこの摩擦で落ちないんですよね、絶対これ。もうどんだけ動いても落ちないような生地がここついてます。で、あとこれ背中部分もね、ちゃんと荷物が入れるようになってます。で、ここでパチンって取ってもらって、で、よいしょ、前に持ってきて、で、ここで中にね、なんか入ってたわ俺まあね、私よく飲むんですけど、こういうね、ウィーダーインゼリー系とかもね、こういう風に常備することやって、で、それプラス中にもね、きちんと仕切りがあるので、こういう小物系もね、ここに入れることができます。で、はい、雨降った時とか、はい、もう中のものぐちゃぐちゃになるの嫌じゃないですか、はいはいはい、なのでちゃんと水ポケットで、はい、水がね、はい、侵入しないような形にもなってますし、よいしょ、すごいですね、結構機能が盛りだくさんで、機能はね、盛りだくさんすぎて、す、何を説明したらいいかがね、すげえ迷うんですよね。で、もともとついてるのは、はい、これきちんとね、こういう飲み物、ね、ドリンクホルダー、ドリンクホルダー、はい、と、あとこのね、プライヤーホルダーと、あとこれですかね、ポーチ、ポーチついてますね。で、ポーチに関しても、まあ、これ開ける、まあこれポーチ自体もここに止水ファスナー両方ともついてるんで、中には水が侵入しにくい状態になってます。この止水ポーチの中にもきちんとこの iPhone の、Pro Max とかね、このサイズがきちんと余裕持って入るいいような代物になってます。収容力がかなり大きいベストになってますね。かなり大きいベストになってるんで、はい、それと結構その見た目ががっつり、はい、がっちりしてるんで、このやっぱ浮力帯とかも結構厚いんじゃないですかね。そうです。一番重要な部分って何か分かります？フローティングベスト。フローティングベストなんで、まあ、命を守るもの。そうです。まずね、何よりその収容力ももちろん必要なんですよ。収納、あと機動力であったり必要なんですけど、一番はきちんと安全かどうか。そこはですね、今回最大の自信を持っております、はい、それは何かと申しますと、よいしょ、ここにね、 CS 鑑定がきちんと取れてるとアイテムになってますよと。この CS 鑑定っていうのは何かと言いますと、このね、検査する機関、第三者機関がありまして、でそこで約1ヶ月にわたって、はい、いろんな試験を行うんですよ。例えば引っ張り強度とか、引っ張り強度、はい、あとこのライジャケ自体に重りをつけて、はい、24時間水に浮かせるとか、すごいテストですね。そういうテストに全て合格しないとこの CS 鑑定っていうのは認可を得ないんですよね。なので本当にね、国内で数えると、まあ、数社ぐらいしか取れてないです。なので、ね、ライジャケを買うときは皆さん、この、ね、内側見てください。そこにちゃんと CS の、ね、この性能鑑定があるかどうか、この CS マークがあるかどうか確認して購入していただくと、より安全なこのジャケットになっているかなと思いますね。ぜひ皆さん、それは購入のきっかけになればなと思っております。あとね、細かいところで言いますとね、これね、サポートタブってあるんですよ。夜とか正直ね、こう見えないんですよ。あ、ベストの視界になってますよね。どこが一番下かって見えなくて、うん、で、あとまあ昼間だったら、ね、こうやって見てね、入れることができますけど、こう見て入れることができますけど、それが夜だと全くどこが先端かっていうのも分かんないし、あとね、ここ手が回らないっていうのもあって、はい、ちょっとね、こういうタブがあった方が、ここでね、こういう感じで挿入のね、手助けができるというので、こういうタブもつけたってそのね、CS 鑑定っていうのを取れてる、その項目の中にもね、その笛とかもね、きちんとあるかどうか、こういうね、笛ちゃんと鳴るようになってますんで、この辺もね、きちんと常備されてます。まだね、はい、若いんで、はい、大丈夫でしょ、腰、腰、ああ、大丈夫です、腰大丈夫でしょ、今のところは、もうね、やばいんですよ、腰腰がね、痛くて仕方がないので、はい、やっぱね、肩で持つと、肩でここのね、重量を持ってしまうと、まあここね、結構分厚いクッション材入ってるんですけど、
やっぱりその重さはもう全体にかかってるんです、うん、それがもう全部腰にかかってるんです。あ、腰のその軽減、痛みの軽減するためにはやっぱりね、腰を圧迫しないといけないってなると、やっぱりこういうねサポートのベルトが入っていると、きちんとねここで腰で締めることができます。締めて、締めすぎないようにきちんとここにゴムが入ってるんですね。これで若干の余裕を作ってきちんと密着できるような形に腰にはなってます。でここで重さを少し負担してあげて、肩から圧迫されるのを逃がしてあげるというようなサポートベルトがついてます。なのでね、お年寄りにもまあでも特にあれですよね、サーフだとメタルジグとか結構重量があるものをいっぱい入れるの で、はい、どうしても負荷がかかると思います、うんうん、なんでそのそういう腰でサポートしてくれる機能っていうのはかなり大きいかなと思います。1日釣りやってて全然違うと思います。全然負担が変わってきます。なのでいろんなねアングラーの声を聞いて、私がいろいろ1年半ぐらいかけてですね、このものを作ってきた形なので、ぜひね皆さん購入していただきたいかなと思います。他何かありますか？いや僕もですねちょっと一応サンプル使わせてもらったんですけど、うん、まあ、非常にですね収容力があるんですけど、先ほど言ったサポートベルトのおかげで、まあ、1日釣りやっても全然疲れにくいのと、まあ、忘れ物というかその結構いろいろと入れておけるので、かなりその背中の部分のスペースがですね、まあ、お昼ご飯だったりとか魚が釣れた際のものとかもですリュック並みにですね容量があるので、まあ何でも詰め込めるっていう感じで、まあ安心した気持ちで釣りができるので、こちらのフローティングベストですね、非常におすすめかなと思っています。はいはい、じゃあ皆さんこれを着てサーフでお会いしましょう。まあ、サーフもしくは釣り場でね、そうですね、いろんな釣り場でお会いしましょう。